はい。はい。はい。まず進んでください。紳士淑女とそれ以外の皆様、液体が入った容器の蓋はしっかりと閉めておいてください。お前ら水がかかって回路がショートしたせいで20分ごとに同じセリフを繰り返すようになっちゃってね。安全のためフライトレースは指示があるまでおかけにならないでください。最後にもう一つ、フライト中の飲食、喫煙並びに写真撮影はご遠慮ください。Oo, wala siya mga cute ang mga baring. Ang parte ng kanang mga baring mga cute. Oh. Yung mga baring oh.